私はもともと下船の身、父上への恩返しのために古老のような男たちに仕えていたのです。ゆえに人の顔色を伺うことに慣れてしまって、心の奥に自分の心をしまい込む癖がついてしまった。でもあなた様のそばにいるときは偽りの自分を脱ぎ捨てることができる。だって主様のもとでなら謀略を巡らせたりしなくても自由に生きていけますもの。今日は大切なあなた様のために一曲披露させていただこうと思っております。これまで人のために何度も舞を舞ってきたけれど、私が心から笑えたことなんて一度もなかった。でもここで見せる私の微笑が心からの笑顔だということはちゃんと分かっておいてくださいませ。あなた様の幸せを心から祈っています。あなた様のためなら私はこの先何度でも喜んで舞いましょう。